ケズネと12席の時間です。はい、ということで10-1240一般を受け A8 編成リバイバルオドリコ食8の基本生徒と2で同結セットの方を紹介していきます。上がってなかったことにマジでびっくりだわ。実は上げてない。これの紹介動画は多分上がってないはずなので、はい、じゃあパパっていきますよ。はい、シールとか特に貼ってないです。あ、やっぱシール付きなんだ。そう。この時代だったな。で。はい、それと本体見ていきます。一応ご紹介です。やっぱかっこいいよね。そうね。あのね、加藤の国鉄型特急にしては真面目に作った方かなと思う。真面目とかやないの。色合いが加藤は比較的おかしい時があったり、車高が変だっていうのはあるんですけど、比較的185はいい方なのかなと思います。一派さんそうだったね。マクがなんかトミックスを基準に、トミックスが合ってるのかどうかは別として、トミックス基準に見るとちょっとちっちゃく感じ。ああ。で違ってたらもはや原寸大じゃないから。そうね。でここ結構綺麗な感じになっております。で JR マークとかね、こういう細かい記号類も全部綺麗に入ってるので、まあいいかなと思います。その方が出来はいいかなっていうのは今思ってただトミックスを買う予定は特にないですね。多摩地色とか出してくれたら買おうと思ってたんですけど、出ないみたいなので買います。エクスプレスがいい。ああ、はい。まあこれは特にパンタとかもないです。あとこの下がこう銀で、ね、窓開くようになってるような、二重になってるのもね、ある程度再現されてるかなと思います。そう、細かいところはね、ちゃんとやってるところはさすがかなと思います。でパンタグラフ、やっぱそういうパンタあれだよね、国鉄のミルクだよね。そうそう、こうね、カントグラフも結構ね、ちゃんとできて、この窓枠が金になってるのもよく再現はできてるかなと思います。で、さっきも言いましたけども、グリーン車も同様この窓が開く感じが再現されてていいかなと思います。グリーンは窓枠金なんだ。そうそうそう、実写だとちょっと怪しかったりはするんですけどね、もう色がハゲて、うん、一目もそんなに見たことなかったんですけど、はい、こちら、はい、今一緒ですね。そうか、グリーンだ。あのこの前アジロでポイント交渉したことがあったと思うんですけど、その日にちょっと伊豆に行ってて、帰りに118号かなに乗ろうとしてたら運休になって、104号だか114号だかが118号ぐらいの時間に来て、それに乗って帰りました。来なかった、面白かった。払い戻しとかやってましたね、指定席券の。グリーン車乗ってもよかったのに。実質だって自由席で安くなる。8号車っていうことね。そう、7号車でございます。動力車ですね。あのまあやっぱり買ってから結構経ってるので、パンタグラフちょっと緩くなってきてるかなって気がしますが、最初結構固めかなっていう、むしろ硬いんじゃないかなっていうぐらいでございました。動力はやっぱり3号車より圧倒的にでかい。そう、大きめですね。ただなんか踊り185はこっちはでかいんですけど、こっち絞られてるってよくわからない感じになってます。まあ飲もんかなって感じですね。オフェスでパンダと硬いののが多いから52もクソ硬かった。ああ、で10号車ですね。まあ1号車と特に変わりはないのかなと思いますが、どうでしょう。うん、変わんないね。やっぱマックかっこいいな、すごい。この国鉄の特急のね、この絵幕は18、あの踊り子と今ヤクモぐらいしか確かないので、相当レアになっちゃう。あとは四国でちょっと。で、はい、同結セットの方ですね。こっち8号車、9号車が入ったはずなんですけど、そうですね、8、9号車です、ね。じゃあ8号車ですね。はい、このストライプのね、この角度とかもいい感じですね。間違ったら笑えるね、角度。9号車、パンタがついてますね。基本的に、3、7、9は構造が一緒になってます。で、2、6、8は構造が一緒になってるかなっていう、そういう感じで見てもらっていいと思います。はい、こんな感じでございます。ということで以上、185系 F8 編成リバイバルオドリコ色2両造形セットと8両基本セット合計10両の紹介でございました。また次回のことをしましょう。さよなら、バイバイ。ありがとうございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価の方ぜひよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。さよなら、バイバイ。